お疲れちゃんです、ラットです。ってことでね、今日もクラッシュロイヤルやっていきたいと思うんですけど、今日はですねこちら新鋭隊バルーンっていうデッキがね存在します。でこれがね結構強いみたいで、なんか海外の人がすごい愛用してるんですよ。バグっていう人がいるんですけど、バグこちらですね。この方が今実際にこのデッキでやってて、あ、これはフェイクですなんで、もうグロ15位、世界15位のデッキです。なんで皆さんもこれ使えば、新鋭隊と世界15位っていうのは結構革命なんじゃないでしょうかっていう話ですね。まあリーグでもね、新鋭隊ちょっと増えてるんでね。はい、というわけで、使っていきたいと思います。で、まあ僕のね、まあ補佐役というかマネージャー呼んでます。どうぞ。はい、滑舌失礼します。ここからだけ。はい、はい、マネージャーコタくんですね。まあ毎朝ね、学校何時に起こしけ、うん、まあ、お世話係です、ね、そう、僕をね起こしてくれるんですよ毎朝。しっかりしてますよマジで。もちゃんとね頼んでるんで僕が。はいはい、まあ何時に起こすケーキ、夜のね、そう、夜中に LINE が来てるんですよ。 LINE してますね。で朝 OK、 ああなるほどねっていう。よいしょ、ここね、最強ファルチェでいきます。で基本的にはその新鋭隊を出さずにやっぱカードを回せるっていうのがね、このデッキの一つの強み。なるほど。なんで相手がそのペッカとかだったら新鋭隊をね出す場面が多いと思うんですけど、もし相手がなんかねたまたま新鋭隊が刺さんないような相手だった時に、その結構ね周りのカードで攻めれるっていうのはいいことなんじゃないでしょうか。相手の対空全然把握してなかったからバルーン飛ばしたいけど飛ばしにくいっていう。まあ相手おそらくロイジャーじゃない、オーブンロイの天空ゲ、ロイジャイって出たよ。ロイジャイ出たこれで、ベビー咲いた後なんで、はい、まあ、一回ね、新鋭隊のいいところとしては、とりあえず出せる、あとは。いや、了解よ、我慢ね。そう、しかもとりあえず出せて、ここでね、相手の手札とか、手札というか、一回整理できるんでね。今言ってメガゴ咲いたばっかなんですよ。はいはい、で、ベビーも咲いてたんで、多分、対空がエレキぐらいかな、あって。あ、で、ベビー今回って、これでメガゴ回ったかな、もしかしたら。まあでも、なんか何もしてないけど、ここで一発入るっていうね。いや、もうね、2発入りそう。で、相手は多分ここを許容して、カウンターロイジャーやりたいって感じですね。マグチがいるから、ちょっとがしにくいですが、スケルトングマックスション。そう、スケル、スケでね。あー、これ、ね、ザップって、うら、おおオーラが、気合が足りない。気合が。気合が足りない。まあ、ここ、ちゃんとね、デビが処理してあげることで、コウモリが生きていくと。そうですね、一回ねベビーのタグ受けてあげてって感じですね。オッケーオッケー。なんで相手はもう11狙いですね、相手のこの動きは。これね、こんな感じのタイミング出すと、あ、スケですね、単純なトリトンロイジャイですね。エゲティが入ってないパターンですね。なんで対空ベビーメガゴだけなのに、昨日今ベビードラゴン抑えちゃったよっていう話。相手はもうこれね、もうトレネ使わずに守りたいですね、はい、お、ライトニング、そうで、これに、はいはいはい、相手右側、左側大丈夫、左はね許容、これは許容しつつ、あ、ギリチョコのコフパカンね、そう、微妙にね、あいつこれウッドじゃワンラインで、そう、ライトニングを打たないといけないんだよな。まあライトからの右側のロイジャーに攻められると、お、お、これ捨てますね。捨てて、僕は次の攻めに備えたいんで、はいはい、コダファルチを殺したい。メガが上から降ってくると、ああそれはね、いいトリトン、このねベビーさえ処理してしまえばね、僕のターンなんですよ。今メガゴも咲いちゃって、そう、相手メガゴも咲いてるんで、あと真ん中ロイだけ警戒しつつ、真ん中ロイチカがもう取れでね、わあいい。でも新鋭隊がめっちゃいい、新鋭隊がねたまたまタグ取っててね、よいしょね、なぜ勝てたのでしょうか。新鋭隊が強いから、はい、それ、はい、相手の防衛外から新鋭隊側にポンポンっていい感じにもなかってね、そういうことですね。ライトニング強いのかな、新鋭隊って。あとはトリトンですね、まあ、最近なんかトリトンを使ってる、はい、僕みたいな流行りが大好きな流行くんがトリトン大好き、愛用してるんですけど、はいはい、そういう人に対して新鋭隊がねちょっと刺さりますね。引っ張っても引っ張ってもいっぱいいるし、地味にね、はい、HP も体力、火力もあるんで、ね、強い、あの子、はい、なんで来た TRT 族なんで、まあ、結構ね、まあ普通にスケとかコウモリで回しつつディガーで削れるし、一、はい、回分かんなかったらとりあえず新鋭隊でもいいっていう感じですね。なるほどね、番号カード、相手が空を結構裂いたら逆サイに、バルーンディガーとかなんかね、選択肢を後々にね、後手っていうのかな、奥手、後手じゃない、後手後手に回れるんでね、そこがねこのデッキの
いいところかなと思います。新鋭会見や地味に週があるから5か5結構会見も強いもんな。あ、これあれだ、メガライトインドバルーンだ多分。なんか白撃かもしれないぞ。あ、確かに白撃の可能性もありますけど、まあどっちか一回待ちつつ、待ってくるということは、待ってくるということは、あ、こっちがもうこんな待つか。いや、待たないで、ファルチア出しちゃうとあの空がね、はい、結構これ要になってくるんでダメですね。なんで一回ね、まあ、はい、アンパイシーン入れたり、ここで相手の全てが分かるっていう、はい、メガナイトバルーンですね。でここはインドラとかで守られるんで、一回バルーンを飛ばさずに、はい、このファルチェでこのメガナイトを処理した。お、相手なんか変わってる。トリトン、トリトンとか入ってる。なんか抑えがディガーを、あ、待って、これあのディガーとかを使ってね、ファルチェを延命した方が良かったですね。ここがこれで一発はね、許容したいかな。相手はザッポーがないか、上から雪玉結晶使うかも。トリトン入ってるからワンチャンもちゃう。うん、あ、雪玉ですね。うまい、コタ選手の今のね解析はすごいですね。すぐにザップを打たないということは、見てからすぐ打てないカードということで、ザップではなく生き玉っていう考察に至りましたね。ありがとうございます。さすが僕のマネージャーかなと思います。でここで、はい、ここにザップ打っちゃうと我慢、コウモリがうざい、アイゴレが、アイゴレかなんかがなってんのかな、あれに。アイゴゲが確かに巻かずに使ってもいいから、ね、トリトン、トリトン、アイゴレがアイゴゲかもっていう、うん、新入会インガーにもね若干うざいっていう。もう一発打ってね、落としてきます。ポン、これがもう入りますっけ。これしっかり後ろから殴りつつ、あ、トレネがあるね。あ、でもこれ多分ザップか勇気打たれて、そう守れないし。でも相手はカージェッコがターゲが、よし、バーグに行ってしまい、これね気持ち残るか、爆破も入らなそうな。よしよし、僕からしたらあとね、ディガーだけで崩れるんで、ここをね残してあげることによって相手はね、ちょっときつい。オッケーオッケーオッケー。相手はバグ、ディガーが出ちゃ怖いから、うん、こう、おお、いっぱい来るな。で、これちょっとあの、守れそうにないなって思って、守れたな。と思ったんで、ちょっと守ろうかな。おお、残り10秒。おお、新鋭会が結構。守れるよなと思ったんで。うい、来たー。こういうね、あの守れないわと思ったんですけど、メガガイコが、あれあれ、これ守れるよなっていうね。強心英会がしたから、ああ捨てるのねと思いきや、うん、ね、誰もが捨てると思ったでしょ。僕も捨てると思ってました。あ、この人捨てる、この人ね、俺も結構やったことあるわ、ね、蚊の人ね、蚊の人、結界蚊の人、うん、めっちゃグラチレ回ってる。そう、グラチレ回ってますね。なんでどっかのプロの人が頑張ってサバーカでやってるんでしょうねって話。まあ強い人には間違いないねって話ですね。やばい、これ今の口癖絶対ライキさんだわ。ねって話、これ多分ライキさん何回も言ってる。ゆっくりぐらいねって話。結構一緒に生活してるとね、クケが映っちゃったりしますね。だかだかつだかつだかつだ、いや、やっこね、結構いつもやばいっすよ。口ぐすごめん、なんもないよ、うん、何か言おうと思ったけど、なんも言わなかった。結構待つね、待ちますね、待ち待ち。あ、言うてこっち動けるんで、親衛隊出して、とりあえず親衛隊ですね。で、相手が出したユニットの逆サイにバルーン飛ばして、ディガー飛ばして、はい、もうはい、おじじって感じですね。相手はマフ結構か、見解、うん、なのかも、あの、お、バルーン、バルーンか、あー、これメガゴ来たんで逆サイにやればよかったな。まあ、マッチェッコメガゴグ、おー、ライトニング来た、お、ライトニング。あ、でもこれね、相手ライトニングで防衛してもね、左側まさかのザップ打ったら入るな。入った下に入って、ね、まあ、ザップ打ったら入ってましたね。打ってもよかったですね。まあ序盤はね、ちょっと落ち着いて、はい、これで相手のデッキは分かったんで、マスケメガゴライトってことはロイジャイかな。まあ、ロイジャイ、ババロイジャイか、ババロイジャイっぽいですね。なんで、まあもう一回親衛隊から展開して、はいはい、オーブンできて、あ、ロイジャイでしょうね。で、マスケメガゴだからな、どっちにバルーン飛ばすかっていう話なんですよね。まあでもマスケさえ確実にディガーで処理したいんで、はい、右サイドかな、右サイドにバルーンディガーして行こうかなと。これなんかね、メガナイトとか降ってきたら辛いですけど。これ、お、不景観、ババが不景観の。お、なんかね、ロイジャイかな。これザップって、雪がもしかしたら入ってないんですよね、相手。これ多分もう一発入りますね、あとこれ。ういからの、最強ファルチェ。で、これ最悪トレネ使わなくても守れそうだな。相手は。と言って使うけどね。おーおー、
よいしょ。ういー。まあ結構ね、トルネコファルチェが一発かな。そう。ファルチェだけだとミリ残りなんですけど、トルネがあるとね。メガゴもマッチェも。おーおーおー、ファイフティが入ってるよ。いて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 。地味にね、ファイフティのダメージバカになんないんですよね。まあでも正直あの、これ親衛隊で守れるんですよ、これ事件。事件だ。事件なんですよ、これマジで。ファイフティも開かないように。でね、これあの、右側にディガー飛ばしてあげることによって確定ダメージ。上もね、ディガーも海外かなかったよ、親衛隊も海外。今のだけだって一発で抑えれる。でまたこれ親衛隊回ってるんですよ、これ。早い。でまた取り逃がるんで、このあのね、ファルチェを出さない立ち回りっていうのもね、逆にできますね。長いと浮かんげっけもう、ね、そう、これもうライトニング打てない、逆にね。こんなのに打ってもなんもなんない。そう、逆に相手がライトニングとかファルチェを処理できないっていうんだったら、そのファルチェを何回もね、いっぱい出すっていうのね、はい、まさかの3連勝でちょっと余裕でしたね。しかも余裕でしたね、これね。ちょっとワンチャン環境来てますね。はい、はい、やっぱ皆さんお使いください。攻撃使えばね、グロー15位がっけ、いけます。親衛隊ね、ぜひ、はい、前ね、あのコメントでね、親衛隊のスターレベル上げてないんで残念ってあったんですけど、残念。まあ上げてもいいんですけど、このスターポイントね、ちょっと貯めたいなっていう思いがあるんでね、あのほんなんか結構のお気に入りを上げてるんですけど、あれ、あの僕ね、あ、これ別にアンチなわけじゃないんですけど、はい、これ、まあ、全カードイニレベ、はい、最大なんですけど、はいはい、唯一ね、この試験外語が、そう、ボンバーちゃん、おや、アンチだもん。アンチでしょ、なんでってなるんですけど、いや、なんかここまでレベル上げなかったらもう上げなくていいかなっていう、なんかね、謎のね、僕自分と戦ってますね。はい、というわけで多分いつかはボンバー上げると思うんですけど、いつかはね、まあ、いつかですね、頑張れる時まで、はい。というわけで今日はね、はい、マネージャーコタくんの概要欄に貼っておきます。たくさんね、おしゃべりしてくれました。はい、というわけで、明日リーグレッスン頑張ります。勝ちます。応援よろしくお願いします。